北選手の1コースは刺しにくい。これは、ライド的には小筋島君、ミネ君、馬場君、この3名はそうですね。間違いなく。あ、間違いなく。あ、本当なんだ。僕も実際何回も走ってるから、ためでハンドル切るんですよ。だから2コースっていうのは、ボートっていうのは重なるんで、左が切ってくれるとハンドル切れないんですよ。はいはい。小島君とかためて、バーンと切って回っちゃうんで、相手が切り終わった瞬間に、そこから切り出すんで、絶対3コースは、ここ関係ないで、ポンとハンドル切ればいいんで、外前もしくは、これまで交差線がまくり出しできやすいんですよね。はい。2コースはすごく先。逆に3コースのまくり出しはやりやすい。一緒。松井さんとか、言うた白井君とか、あの辺の意味では2コースは比較的レースしやすい。スッとハンドル切ってくるんで、バチンと切る人はやりにくいですよ。嬉しい。後ろ選手のレースについていっぱい知